こんにちは、こんばんは、まろうすけです。モンスターハンタートライ G 実況29やっていきたいと思います。ですね、あれなんですよ。投稿に初、コメントが来たんですけど、ちょっと前だったんですけど、言うの忘れてて。ですね、ずっと、トライ G のことを、トライサード G って言ってたんですね。間違えてたのを指摘していただきました。めっちゃ恥ずかしかったですね。んで、ちょっと前からトライ G、トライ G って言い直してたんですけど、それぐらいの頃から、言うのを忘れておりました。でも、嬉しかったですね。なんか、コメント、なんて言うんですかね。なんでもよかったんですけど、やっぱり、コメントをね、いただけたということが嬉しかったんで、ありがとうございます。というわけで、今回行くクエストが、上位に行くために、このロアル、なんかちょっと噛んでます。ロアルドロサアシュ一頭で、ちょっと懐かしい渓流にね、行ってまいります。よし、行くぞ。わあ、懐かしい音楽が。ほいほい。渓流。はーい。よし。上位クエスト。あー、そっか。上位なんで、あれなんですね。アイテムないんですね。ちゃちゃー。8番。8番はこっちから行った方が近かったはず。懐かしいですね。渓流が。こんなに懐かしいなんて思ってなかったんですけど、これちょっと懐かしいから、こっちからちょっと遠回りな感じになるんですけど、サードの時に取れてたタケノコとかは、今回もあるのかちょっと確かめたくて。取れる。ツタの葉かよー。このタケノコだ、キノコじゃない。取れた。これちょっと懐かしいんでいっぱい取っていきたい。タケノコゲットで、ここクモの巣が多分固定で取れるんで、なんか今回クモの巣が全然取れないんで、これは貴重ですね。まだ取れる。結構いっぱい取れる。猫がすごい気になる。どうした？よし。懐かしい。多分ここにはタケノコ取れるんですけど、今回はもういいです。よし。ここもダッシュして、このまま横に行くと降りれて、どこだって7番に出るんですよね。よし、着いた。うわ、びっくりした。どうしたの？なんか、あれかな？タイムセールとかあったのみたいな。一応投げときます。で、これは、ロアルドロスなんで、今回片手剣で来たんですけど、普通のロアルドロスと V 破壊は変わらないんですけど、このなんかちょっと毒々しい色の、あれでわかると思うんですけど、毒をね、書いてきやがるんでね、ちゃんと毒消は持ってきたんですが、滑ってきますね。
ってない。ゆっくり火山灰に近づかないで。クリスの攻撃も水属性にはならないんですよね。多分毒を食らうだけになるんで、今回この防具でもまあいけるかなと思ってそのまま来てるんですけど、サンゴさんがいらっしゃるから、これは尻尾の方にいれば。ここかな。なんで尻尾を切るの？そっちじゃないよー。なんで転がらなかったの？豚じゃねえ。イノシシ。怒りましたね。これか。なんかローリングアタックが多い。地面で引っかかれてもどこにもできてます。よし。よい。あと頭攻撃するときは毒に気をつけなくては。じゃあ毒消しにセットしておきましょう。なんかちょっと今変だったけど。あんまり走っちゃうと。サッタバナナとよくサードの時飲んでましたね。ゴロン。ワールドエースは声がトンビっぽくて可愛いんですよね。プルルンって鳴くんですよ。入ってくるかな。毒の押し売りだぞ。やばい。疲れてる感じがするけど、疲れてるか。疲れると毒が吐けなくなるんで、チャンスですね。よし。逃げちゃった。よし、尻尾。上輪ジェット。何の声？イノシシ？この片手剣は頑張って集会場の方でレースを買ってきて強化してます。青ゲージまであるんで上位武器にしてます。上位になってから上位武器使ってもいいかなという独断と偏見というか、でもこれからちょっとね厳しくなってくると思うんでね、先にやれることはやっとこうかなと思って頑張ってレースを一人でちまちまと買ってきました。頭がなかなか破壊できない。痛いよー。いけないんですよ。よし、角が破壊できました。あとはこのポムポムしたとこだけですね。あれ？ちょっと待って。元気ドリンク飲んでおきましょう。後ろか
払ってるんですよね、これ。避けたつもりだったのに。怒ってるし、いつ怒ったの？よし、ポムポム壊れたんで、ポムポム。これで、自破壊を。ちょっと、カヤンバか？私も拾いたいな。拾ってもいけそうかな。いけないけど拾う。しかし、後悔はしない。あんまり端で戦うの好きじゃないんですよ。こんな転がってきましたっけ？取って。まだ毒は一回も食らってないですね。ちょっと慎重にやってます。これで止まるか。片手剣もなんかこの最後のこのくるっていうやつがおっと危ない。一番攻撃力が高いと聞いたのですが、知らないんですけど、定かじゃないんですけど、一応これ多めに当てていけたらと思ってやってます。よいしょ。よしよし。なんか片手剣もあんまり好きじゃなかったんですけど、使ってみたら面白いですね。やめろ、ちゃちゃー。頭が、当たってしまった。ヤンバーはどこへ？いなくなったっぽい。なんかちょっとお腹側は皮膚が気持ち悪いですね。なかなか硬いっていうかタフですね。やっぱ上位になってくると体力も多いんですね。まだちょっとかやんば。面はもう普通にクエストですよ。やめときましょう。森に行くときは、面で行くと、お肉焼けるんで、自給自足ができていいんですけど、もうちょっとかやんば。本当にやめて。怒ってるのかな？かやんばもう復活してくんでええわ。これやばい。抜けれないのか。あんまり横クーまでしすぎだからね。当たりそう。よしよし。畳みかけろ、畳みかけろ。早い。一応研いでおきましょう。よしよしよし。避けれると思ったんですけど。よいしょ。前足は硬くてあんまり攻撃通ってない
はするんですけど、よく攻撃してしまいますね。まだか。やってしまった。早く早く。よし、こい。こっち側に来てくれないかな。マジかー。最後まで食らわないでいきたかった。よいしょ。戻ってきそうですね。また疲れてる。ざまあ。よし、ちょっとかっこいい最後の回転切りで終わった。回転切りっていうのかよくわかんないですけど。はぎとろ。せっかく渓流に来たので、ちゃんと虫網とか持ってきてない。虫が取れるんですけどね、というわけで、こっち側に来て、サンゴさんはほっといて、こっちの蜂蜜でも取りましょう。蜂蜜取れない。地図捨てて、早くしないと終わっちゃう。終わってしまった。高級なトサカが出ました。ただいまですよ。なんかちゃちゃが言ってるんで、今日はこれ聞いて終わりにします。違う。新しいお面のアイディアが。なんかいっぱい取ってきてくれてますね。はい、というわけで、ちゃちゃがお面をなんかひらめいたらしいんですが、今私は見てしまったんですよ。この方が。なんか言ってる。あの人もなんか言ってる。これも聞いときます。新商品って言ってるけど、ここで買い物したこと一回もないんですよね。一応見ときます。ニューとか何も出てないし。絶対いらないですね。ありがとう。アシュケモンスターの説明と。さあ、なんかもらえるっぽいぞ。やったね。1000鎧玉もらいました。というわけで、今日はこれで終わりにします。それではまた次回見ていただけたら嬉しいです。さよなら。